きかけの因数分解がマジでわかんないです。裏技教えてトントン。去年バズった学校の先生も知らないであろう技教えるね。縦型授業タタンタン。例えばこれを因数分解するとき助け書き使えそうやなって思うよね。もちろん基本の技を知った上でこれを使ってな。みんなやっぱり x2 乗の係数が邪魔やなって思うやんか。これをこいつにかけたやつで因数分解考える。そしたらさすがにパッて因数分解できるやろ。で最初に3をかけたから戻すイメージで数字に3を割ってあげるんだ。そしたらこういう風になって約分できひん分数が出てきたらこの分母を払うイメージで今回やったら3をかけてこう出ると。これが実は最初の問題の因数分解の答えになっている。でこれが成り立つのかとか例題とかは小型授業でもうやってるから詳しく勉強したい人はそっち見てほしいねんけど最終手段として使ってくださいね。他にもリクエストしてね。ありがつんちん。